今日は4枚とデュレ今回は4月365日に得られた効果について紹介しようと思います。突然ですが僕は発音がトラウマでして、英語話しても通じないわ、録音聞いて絶望するわ、中学時代にニューホライズンを音読したら お前の発音キモすぎだろとクラスで笑い物にされるなど、もう英語を話すとお腹が痛くなるみたいな時期が割とありましたね。しかし逃げてばっかじゃダメだなこれと、オーストラリア留学の1年間僕は洋楽を365日毎日熱唱してきまして、結果的に今では発音どころかリスニング力が爆上がりし、英語はスラスラ口から出てくるようになりました。そこで今回は洋楽365日で得られた効果と具体的な方法について紹介しようと思います。まず僕がずっと歌ってた主な洋楽たちは、エド・シーランのバド・ワイノ、クリーン・バンディットのワナビー、フォール・アート・ボーイのフェニックス、ワン・リパブリックのカンチスター、そしてスタンド・バイ・ミーの5つで、これらを1年間通学などの移動中や家で1人になったタイミングで狂ったように熱唱してたんですが、じゃあどんな感じでやってたのって話をすると、結論圧倒的完コピです。具体的には発音からイントネーション、息遣いや単語のつながりを意識しつつ、適宜歌詞を見ながらひたすら真似るって感じですね。一番意識すべきポイントは単語のつながりで、これを意識して続けると単語ぶつ切りのカクカク英語から徐々にリズムあるスムーズな発音ができるようになり、結果的にリスニング力が爆上がりしました。ここで発音はわかるけど英語力は上がらないでしょという人がよくいるんですが、僕個人としては本当にそうでしょうかって話なんですよ。そこでここからは洋楽365日で得られた効果3つを紹介していきます。では行きましょう。洋楽365日で得られた効果、1つ目はまず単語が分かれて聞こえるようになりましたね。今まで僕はリスニング中英語が全部つながって聞こえて、突然睡魔に襲われるという現象が多々あったのですが、文章のつながりを意識した洋楽熱唱で単語一つ一つが明確に聞こえるようになり、結果的にリスニング力は爆上がりしました。2つ目は音読の効果が倍増しました。音読とは速読力、読解力、リスニング力に有効な勉強法の一つですが、洋楽を歌うことで単語のつながりを意識しながら正しい発音で音読できるようになり、結果的に音読で得られる効果が爆増しました。最後3つ目は何といっても英語勉強のハードルが下がりました。今までは英語勉強を1日サボると読解狩りのハードルがエベレストになることが多々ありましたが、洋楽を歌い続けることで英語への抵抗がなくなっていくんです。しかも一つの曲を完コピできたらそれが自分の自信にもつながるし、なんならカラオケで無双できちゃうし、でもう洋楽もすごいんだよ。で今回の動画で僕が伝えたいのは、どんな勉強法もやってみなきゃわからんよってことです。よく巷ではその勉強法は意味ない、やるだけ時間の無駄だよなんていう人がいるんですが、僕から言わせればもううっせって感じで、結局それはその人がそう感じたのであって、僕らにとって意味がないとは限らないわけですよ。人から言われた方法より自分がこれだって思える勉強法の方が絶対伸びるので、周りの声も大事ですけど、まずは自分がやってみようかなと思える勉強法で続けてみてはどうですかってことを皆さんに伝えたくて今回動画にさせていただきました。で洋楽365日やってどうなったのと気になってる方もいると思うので、最後にこの場を借りて披露させていただきます。曲はスタンドバイミーです。どうぞ。ボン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 ボ